台風が来る。台風が来ても僕の宅急便は来る。楽しい。これはプレゼントだ。お花が来た。かわいい。送ってくれた友達に LINE しましょう。これ送る時間に Google レビュー残して。今から仕事。お客さんが来なくても掃除は大事。鏡が多いからちょっとしんどい時はやっぱり甘いもの。